さいたま市の JR 大宮駅に来ております。大宮は2001年の合併によりさいたま市となり、大宮区、西区、北区、見沼区と4つに区分けされた旧大宮市で、4区を合わせた人口は約53万人となります。大宮にはどんな美味しいお店があるのか教えてもらいに行ってみましょう。タクシーの運転手さんに大宮の美味しいお店を2店教えてもらい、上位の3店を回ってみようと思います。さあ、大宮にはどんな美味しいお店があるのでしょうか。タクシーの運転手さん、ご協力をありがとうございました。ではインタビュースタート。やっぱり伯爵亭とかですね、まあ、東口のあそこが有名ですよね。最近は行ってないですけど、昔は手まり亭、食堂、土田ですね。土田、はい、一応ラーメン屋の青葉っていう、青葉、はい、土田とかっていうラーメン屋さん。なぎやはあそこのなんだっけ、参道のところ、佐野屋、ラーメンはおろしですかね。坂亭とかいうところ、藤棚うどん、それ有名ですよ。多分大村藩でいいと思うんですけど。片岡食品だな。和風ってのケーキがあるんだ。ほう、それが神さんが好きだからよく買うんだ。四八料場でいいやん。四八料場っていうのは、のろしだ、のろし、のろし、うどん屋さんで、はい、藤棚っていう店がこの辺だと。やっぱ肉汁うどんですか。肉汁がおすすめですか。はい、ミニ亭っていう民家やん。カキフライは有名だったな。カキ、ただ週に2回、はい、2日、午前中のみしかやってない。美味しい。では3番目に押されたお店に向かいます。左がそうです。3番目に押されたお店は土田。2番目に押されたお店に向かいましょう。到着です。2番目に押されたお店は藤棚うどん。
一番に押されたお店に行く前にこんな観光情報がありました。お付き合いください。鉄道博物館になっちゃいますね。 あと鉄道博物館とか、あと氷川神社とかさ。氷川神社ぐらいしかないよ。氷川神社だね。大宮公園しかないよ。大宮公園。お待たせしました。では一番に押されたお店に向かいましょう。右側に見えました。一番に押されたお店はのろし。
大宮は氷川神社の門前町として、また中山道の宿場町として栄え、後には鉄道産業と製紙産業により発展を続けました。現在全国屈指のターミナル駅の大宮駅は13の路線が集中しており、県内と東京、さらには地方へつなぐ分岐点のような役割も果たしています。スーモ関東住みたい街ランキングでは横浜、吉祥寺に次いで3位に順位を上げており、さらなる飛躍と発展に大きな期待が寄せられています。そんな大宮での美味しい食事をありがとうございました。